ドリテン本誌2月号に衝撃の記事が掲載された。ドリテンクレスタ茂原ツインサーキットで全焼。その衝撃的なキャッチの下に燃え盛るクレスタの写真。この炎上でもちろんクレスタは廃車、そして急遽当事者である川崎の愛車が生贄となったのだった。すでにご存知の方もたくさんいるかと思うんですけど、あんなことになってしまったので、大事な僕の車はですね、その責任を負ってこのようになってしまいました。そしてですね、ちょっとやっぱりもうワンポイント欲しいなと思いながらオートサロンの会場を見回っていたところ、去年からずっと今年もですね、塗装の技術中でもですね、やはりグラインダー多頭なるものがですね、かっちょいいデモカーに施されていて、非常に僕は興味を持ってしまいました。なので今回の DIY はですね、このせっかく塗りたての車をですね、グラインダー多頭化しようと思います。というわけで川崎 DIY シリーズグラインダータトゥーに挑戦。お手本は2009年のオートサロンでも注目を集めた石合くんの着陸クレスタ。この炎のような模様を真似してみる。使用工具は基本的には削って塗るためのもの。塗装として地を出すためにディスクサンダーを使用。グラインダーは普通の研ぎ石ではなくペーパーディスクを使う。塗装は一般的なエアースプレーガンで行う。材料は基本的には塗装に使うものばかり。ボディの地がむき出しになるので脱脂は十分に行う。塗料はキャンディーを使う。今回はハウスオブカラーの高級品をチョイス。失敗すると後に響くのでスペアのボンネットで挑戦。はい、じゃあですね、手順その1、まずボンネットの塗装を剥ぐですよね。グラインダータトゥーというぐらいですから地に文様をつけるわけですよ。その前に標準の純正の塗装をきれいに剥いで地を出すというところから始めます。薬剤によって剥がすことも可能なんですが、今回は手でシコシコと磨いて落とすということになりました。60番ぐらいの粗めのペーパーでガンガン削って塗装を落とす。先が長えなこれ。台所のシンクのようになっていく地肌に不安がよぎる川崎。明らかにこの時に模様がつき始めてます。ということはですよ、一回すっげえ綺麗にしてからじゃないと始められないっていうことじゃないですか。サンダーの傷が残るのがいいのか悪いのかわからないまま、とりあえず削り倒す。あちこち削ってムラだらけの川崎の手つきを見かねて先生がお手本を見せる。ディスクの先端だけでなくうまく面で捉えて順序よく削っていくとスムーズに進むのだ。しかもね、変な傷が残らない俺丸いもんね、全体的に傷が。先生のお手本に倣って川崎も徐々にコツをつかんできた。ここで試しにディスクをペーパーではなくワイヤーに変えて挑戦してみることに。この凶暴な見た目の割にダメ塗装を落とす前に塗装をなんか溶かす感じで進んでいくような感じで時間がかかりますね。噛みやすいのが早いですね。ただひたすら削るという単純作業なので先生も協力してスピードアップを図る。しかしなかなか進まず飽きてきた川崎は、助手に交代します。相沢、はい、手動くんだろ。はい。じゃあこれ頼む。マジっすか。手動くんだろ。はい。じゃあ大丈夫です。彼がなぜ松葉杖なのか、それはこの映像をご覧ください。3、2、1悪ノリでやったエアバッグ爆破実験で宙を舞い左足の靭帯を損傷。これはマジで笑えないです名誉の負傷を負った相沢も手伝い、さらにビデオスタッフも加わり人海戦術で削りまくる。そしてようやく丸出しのボンネットが完成。はい、苦労の甲斐あって苦節2時間ぐらいですかね。2時間ぐらいでちょっとお手伝いを入れてやった結果見てください。塗装が一応きれいに剥がれました。60番のペーパーを当てたので結構
ダラダラダラってなっちゃってるし、表面をちょっとデコボコしてるんですけど、240番ぐらいで綺麗に全体を磨いて、それから模様をつければいいらしいです。表面の凹凸が激しいところを指で確認しながら240番のペーパーで削って整えていく。全体的に均一になればいいのだが、その道のりも遠く、また徐々に飽きてきた川崎は、この辺かな。ドリテン一押しの映画の宣伝を始める始末。この辺がちょっとね、ここちょっと分かりますこの作業を総出で行い、細かいところは手で仕上げてなんとなく完成。下地処理が終わったところです。しかしなんだか下地処理ができたと思えないぐらいの見た目です。なぜならばですね、僕はさっき思ったんですけど、やっぱりこれは磨いて塗料を落とすんじゃなくて、剥離剤で落とした方がいいです。絶対剥離剤でボンネットの塗装を剥いだ方がスタートとしてはまっさらなところに絵が描けると思います。ここからいよいよグラインダーで模様を入れるのだが、重要なのはペーパーのディスクで行うこと。今回は400番を使用。取り返しがつかないかもしれないので、まずは先生のお手本から。なるほどね。結構濃いんだ。うめえじゃん一周うめえじゃん確かにこんだったらこの辺の字なんか関係ないわ。あ、意外と見えるね。お次は川崎の番。なんかちょっと違くない？いいかな。こんなん誰でもできんじゃねえの。模様の濃さはディスクの角度で調整。ボディに対してディスクを立てればより深く削れて濃くなり、浅いと薄くなる。ただ模様を入れるだけだと味気ないので、何か絵を描こうと思いついた川崎だったが、違うな。これだけだなパートにしようと思ったら、あ、行きどころがねえしかし失敗しても心配無用。あ、消えるこの程度なら上からサンダーで削れば元通り。ほら、消しゴムみたい。あとはまた上から模様を描けば何事もなかったかのように。こうしてグラインダータトゥーは完成。ベースについていた小さな傷もここまで来ると全然目立たなくなった。はい、模様が入ったので次は塗装。塗装といえば出し、足付け。足付けはもう終わってますからね、こうやった時点でね。出しを良くすることです。鉄ボンネットの人たち、これはですね、出しをちゃんとしないとですね、すげえ錆びるらしいですよ。大体やったからいいやとか言っても、塗装したのに中から錆びてきたりとかすることも考えられるので、出しは特に入念にやってください。せっかくの綺麗な模様も錆びてくると台無しなので、これでもかってくらいダッシュは入念に使用。さらにタッククロスというゴミ取り用のシートで目に見えない小さなゴミを取って下地作りは終了。そしていよいよ塗装。クリア、硬化剤、シンナー、キャンディーを指定の分量で混ぜて塗料を作る。ここからは普通の塗装と同じ要領。一度に一気に塗るのではなく、薄く塗って乾くのを待ち、何度も塗り重ねていく。へえ、なんか吹いた方が陰影が出てきて、なんか面白いね。真面目に描けばよかったと後悔。こうして色が均一になるように何度も繰り返し、全工程終了。塗り終わりました。見てください。僕もこのコーナーを何十回と繰り返し、塗装も上手くなったもんです。ムラ一つないキャンディーピンクがですね、塗り終わったところですよ。あとは乾かして車につけて完成です。
っていうことなんですけど、いつものコーナーはですね、ここで焦って早く乾かすために室内に持ってったりとかですね、ヒーターを別に用意したりとかですね、なんか光をここで当てたりとかっていう努力をした挙句にどっかにぶつけて傷をつけるっていうのが、習わしとなっているんですが、今回は、そっとしてあとは部屋の中でぬくぬくと乾くのを待つということにしたいと思います。なので今回失敗ないです。かつてないクオリティで完成したグラインダータトゥー。ボンネット全体が立体的になり、とても適当に模様をつけたとは思えない仕上がり。見る方向や光の当たり具合で陰影が変わり、まるで揺らめく炎のようなインパクトを与える珠玉の作品となった。世の中にはいろいろなドヤ顔があると思うんですけど今回ばかりは僕もですねドヤ顔の感じですよね。見てください。まあ元の色とはそんなに合ってないんですけど、このインパクトとこの仕上がりの良さ、今まで思いませんでした？そういう評価を見ると、これはすげえ手間と金と技術がかかってんだなとかって。だけどこのぐらいだったらできる。僕もできないとは思ったんですけど、意外とアバウトなラフな考えでもここまでできるということが分かりました。マジでこういうことは案ずるより産むが易し。ちょっと見てください。この辺とかこんな下地で大丈夫だかなって疑ったじゃないですか。相当本当に全然気にならない。一個一個このフレアみたいなスイスイの間とかすげえ実は汚いんですよ。磨きだってそんなにツルツルになるまでやったわけじゃないし、だけど全く気にならないですね。全然汚く見えない。手間というか、やったらやっただけのかっこよさは出るんだし、かっこよくできなかったとしてもそれが味になってしまうっていうグラインダータトゥーは、どうせボンネットを塗るという人ならば一度試してみてからでもいいと思うぐらい、お手軽な技。失敗してちゃんと塗りたかったら塗ればいいし、うまくいったらおかっこいいっつってこのままですればいいじゃないですか。そのぐらい道具もそんなにいらないし技術もいるわけじゃないです。グラインダータトゥーはおすすめです。